白い米粉パンにサクサクのかき揚げをサンド。真ん中から思い切ってカットすると、おっと具が大きいから落ちちゃいました。米粉パンがもっちもち、タレのコクと大葉の香りでさっぱり食べられちゃう一品です。グランクレールの米粉パンサンド、ぜひ食べてみてね。大きなあんパン、店頭で限定数販売します。ぜひこの機会に。親子パン教室6月27日開催日決定。詳細は画面の関連動画をチェックしてね。